よし、はい、インディーズバンドルームさんのリーダーコーでございます。ということで今回なんですけども、私のソロライブというのが神戸であるということで、今日その会場を下見に来ましたんで、この後映像流れると思うんですけども、なんとねここねパスタの美味しいお店ということで、それもいただきつつレポートしようかなと思っております。はい、一応ね20人ぐらいマックスで予定してますけども、はい、今回ねなぜソロライブをやろうかと思ったのは、まあまあちょっとルームさんが次のワンマンまで、7月ぐらいですからちょっと時間があるなと思いまして、その間暇するのも何かなと思って、なんかふと思ったんですけど、あ、そや一人でやりゃいいじゃんっていうことを思ったんで、あ、じゃあまあ一回実験でええからやってみようかということで、でソロライブやろうということになりました。はい、日程も決定しました。はい、日程は、来年2025年1月11日土曜日、夜の6時スタートぐらいでやろうかなと、はい、思っております。またちゃんとあのページ作っていつものように、チケットページとか作りますんでよろしくお願いしますということで、それはまた別で発表、発売した時の発表しますんでね、一応日程は1月11日土曜日ね、あの3連休の最初の日でございます。はい、よろしくお願いしますということで、この後ちょっとライブハウスっていうかライブバーのねこのアコズさんっていうライブバーアコズさんの紹介の動画が、マスターと共に出てくると思うんで、結構いいライブバーでええとこ見つけたなと思いました。はい、ということでご覧ください。はい、ということでやってまいりました。これこの通りなんですけど、バーなのに全部手作りソースで生パスタが美味しいお店、麺は淡路麺業のピッチーネ、カツサンド、ホットサンド、ボリューム満点で美味しいお店という、お食事だけでも大丈夫なお店ということで、そうそう、バーなのに料理が美味しいという。マリブサニアですね、だからね、これ今こんな言い方してるんで、これいいですね、端に考えると、うん、モニター、こういうこと、これ、いや、意外とこれ見た目よりめっちゃ写真とかで見るより全然広くて広いですね、鍵盤ノードです、ほんまや、ジャズベ、USB ジャズベ、ちゃんと USB だ、はい、ここも結構すごい、はい、だいたいね、ライブバーって言ったら、なんかレジェンドとかのペコペコのベースを置いてあったりするんだけどで、メイドインジャパンの朝プラとちょっと契約してるんですよ、はいはいはい、ドラムヘッドみんな朝プラです、ほんまや、シンバルジルじゃん、それポークパイですね、ラディックのブラックビューティーを申してるんです、ミュージシャンですね、僕ドラムのことあんま分かんないですけど、エレキもだから不次元のカスタム、不次元のカスタムね、ジャパンヴィンテージ、ああ GO2 や、ああようご存知ですね、和田明さんが宣伝してくれてるんです、はい、昨日もお客さんが GO2 やって、いや昔所有してたんですよ僕、クリーマーケットかなんかで買ったやつをずっと所有してたんですけど、これは初代の APX です、あ初代の APX、 もう還暦の時に友達が、これでも結構うちの5人でやってもいけるね、いやもう十分、ね、ここでビッグバンドもやりましたから、はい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 、この奥がすごいのは結構あります、結構あるんですよ、ありますあります、これ手広げてこうやから、ドラムこれ今真正面に向けてるんで狭く、はい、これちょっと横に傾けるともっと広く感じる、はい、ドラム左右2台並べてツインドラムがやってる、これフロントスピーカーちょっと取ったわけで、このこれねすごいよこの大きさ、これねやっぱりちっちゃいモニターで鳴らすより大きいモニターで小音量というか同じ音量鳴らした方が余裕が全然ちゃうんだよね、そうですね、たまにこうモニターちっちゃすぎるところってもうそのスピーカー自体に歪みがちょっと生じるんで、セッションだけだったら中音だけで、中のスピーカーだけですね、はあ、なるほどね、メインでいいですね、十分ってか、これテーブルも全部手作りです、テーブルボビン、あ、ほんまにボビンや、ボビンのテーブルを、あー、ほんとサンドルして、これね、意外と便利なんですよ、ボビン清潔なんですよ、清潔が僕好きなんで、僕は掃除担当なんです、掃除担当12年ですけど、全然錆びてないでしょ、錆びてないし、ハードウェア20年以上前のやつ、はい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 、まあ、エアコンも見てますね、綺麗にしてますよ、ね、細かいところで、ほぼにすごい溜まってるところね、
なってますね、うん、これ後ろも全部これね、でもあのうちのドラムのトモ君が言ってたんですけど、はい、ドラムの音ってやっぱり良くないとテンション上がらないんですよね。そうです、バンドやる時って、はい、で普通ライブハウス、ライブバーって結構このベコベコのまんまも何十年も放置したやつが置かれて、うん、もうどこもそうですね、そう、あれをやると、あれを言ってるとテンション上がらんっていうドラムの人はまあ来たらね喜びますね、うん、ドラムの方はどちらの方なんですか。いや普通に大阪なんで、ドラムはね、うちのドラムもあの SE やってて、システムエンジニアやってて、自分の家にスタジオ作って、なんかドラムの人多いですね、うん、自分やっぱりこう家で練習ができないですからね。今はまあほとんどローランドの V ドラムがいるんで、はいはいはい、私もね当初それでやってて、はい、週に1回だけスタジオ入るみたいな、はいはいはい、タッチが全然違う。この綺麗なんかこの雰囲気が僕は好きです。はい、はい、ということでちょっとパスタをいただきますちょっと説明する、あのライブバーなのに、あのこれフルサイズの冷蔵庫置いてるんですよね、これ業務用の、あのコンロもあのフルサイズのコンロ置いてるんで、いやこれ僕のテンションが上がるんですよやっぱこうやってる人間として、いやこういうとこあんまないんで結構おすすめやなと思いますね。昼間とかちょっと面倒見てるコーラもいてるっていう、あ、若い、はい、なかなかこうね、やっぱり音楽でこうやっていこうとしたら難しいですからね、よっぽどビジネスセンスないと、うん、難しいかなっていう、なんぼやっぱ実力あってもなかなかね、やっぱり僕ら実力ないけど口だけでいやこれね、みんな珍しいって言うんやけど、まあ、やっぱりフロントもある人って大変ですね。そうですね、コーラがないと。そのボーカルの女の子と2人で YouTube やってるんですけど、その女の子の方もようしゃべるから、ちょうどだからそれでこう掛け合いでこう漫才みたいな感じで、そうそう動画にして、まあ、それ面白がって見て。女性の方はお若いんですか。37か今、僕とだから10個違いで。なるほど、はい、30代後半でこう真面目にこう趣味として音楽を取り組んでたらね、うん、なかなか、そうそうそう、バンドやろうかっていう人がなかなか、あ、今はないですね、一人遊びの時代やから、コロナで余計ね、そう、で、なんでもこう機会が今できちゃうんで、なかなかこの生演奏で、だからその人とのコミュニケーションもこうちょっとあんまやりにくい人が多いんかなっていう。感じですね。機材発達しすぎて、ね、向こうにもルーパーとか使って、ルーパー使って遊べますからね。あれトマトソースのね、ちゃんとトマトソースのパスタって意外となかったりするもんね。二つも方言。まあそんなボケ入れつつ。まあさ、チーズも。食レポはあんま下手くそやと思うんだけどな。うん、あ、これ酸味飛ばすの大変ですね、こんだけ。美味しそうな顔してる、めっちゃ美味しそう。あ、ごめんなさい、あの業務用の褒め方をしてしまう。いや、トマトパスタってあの大体この酸味とうので時間かかるんですよ、うん、でもちゃんとこのトマトの質感を残しつつ酸味が抜けてって感じですね。で酸味とうのにみんな結構なんか言えたりするんですけど、あれ僕嫌いなんで入れてないでしょ、はい、そう、めっちゃトマト、これ美味しい、これほんまにガチで美味しいです。ありがとうございます。ガチで美味しい、うん、うん、はい、ということで、今回ライブバーの下見行ってまいりましたということで、なんとママさんがですね、トマトが大好きで、でそのトマトにこだわった料理が作りたいということで、お手製のトマトソースパスタ、あ、これいただきましたけども、非常に美味しかったです。あのめっちゃトマト感濃厚で、なのに酸味がないというね。で僕褒める時に
そのこんだけ酸味飛ばすの大変でしたでしょうという褒め方したんで、美味しいですかって聞かれたんですよ業務用の褒め方しちゃって、美味しかったですよ。でチーズが入っててね、はい、あのちょうどそのチーズとトマトソースのこの掛け合いをこういろいろ楽しみながら食べれるパスタで、料理が非常に美味しいんだということで、今回だからフード付きでやろうと思います、はい、あのワンプレートフードみたいな、作ってもらって、飲み物だけはあの別途購入いただくという、今回チケットは料理込みで、行こうと思っておりますということでね、非常に何でしょうね、清潔感のあるライブバーで、で楽器のコンディションとかステージのコンディションとか、それも非常によく、あなかなかこう我々向きだなと。であとテーブルがでかい、飲食するのにテーブルがちっちゃいとしんどいんで、テーブルがでかいところなんで意外とそれは良かったなと思います。はい、で、まあ、マスターも気さくな方で、なんかうちの YouTube 見たい言うてうちの YouTube 流してる間に、若いお客さん2人入ってきて大丈夫かなとか思いつつ喋ってましたけども、ね、まあ一回ここで僕のソロライブをやって、で機会があればルームさんでもできるなっていうような、なんか手軽やねんけどいい場所やなと思いましたんでね、はい、あのなんとこれ JR 神戸駅から5分ぐらいです、5分かからないぐらいです、はい、のすごいいい立地なんで、ぜひぜひご来場いただければと思います、はい、まあ、またあの告知ページは作りますんで、ひょっとしたら作ってるかもしれないんで、もう僕早いんであると思いますんでよろしくお願いしますということで、価格の方はお料理込み5,000円、はい、お料理もうだから飯食ってこないで食っていいです、結構出てきます、はい、料理付きで5,000円で、ドリンクだけ申し訳ないですけども、まあ2ドリンク制とさせていただいて、ここでキャッシュオンで頼んでいただくという感じになります。はい、ということで、チケット販売ページ、作ると思いますのでよろしくお願いしますということで、はい、今回、このライブの下見動画をこれにて終了したいと思います。ではでは。I'm not afraid of the dark.